はい、先ほど携帯電話を確認していたら、なんか知らないうちに勝手にメールが送信されてました。水太郎です。というわけで今回も星のカービィ2実況プレイの方をやっていきたいと思います。今回はレベル6の5ステージから、まあ、ボスまでを予定しておりますので、よろしくお願いします。なんで勝手にメール送られてたんですかね。まあ、確かに実況撮ってる時に膝元に、まあ、携帯は置いていたんですけど、勝手に押されてたってことですよね。ここリックいる分ちょっと当たって不利な気がするんですが、あ、やべ、まあいいや、どうせリックのニードルはそんなに強くないので行きましょう。まあ幸いに、はい、さよならリック。まあ送られてた相手が、まあ一応家族だったんで、後でまあどうにでもなるのでよかったんですけど、あんまり連絡取らないような人とかだったら気まずいだけなんでね、危ないんで、ちょっと携帯は体から離しておいておきますんで、お願いしますと。一応こうやってやってれば落下中は無敵。よいしょ。まあ蓄えもね、7機ぐらいあるんでね。ああ、まあボス頑張ってやっていきたいなと思いますね。そろそろ終わりな気がするんですけど、さっきこの全パートからこれは取りだめしてるんですけども、クリア率ってあるじゃないですか、星のカービィ何パーセントとかっていうのがあると思うんですけど、まだ 50% ぐらいだったので、もう一ステージぐらいあるのかなっていう気がするんですけど、なんか前回の月と太陽のボスが記憶の中では結構最後の方だと思ってたんですけど、ちょっと暗いすぎですね。まあ、そろそろ、危ね危ね危ね。終わり。そろそろまあ終盤ですねっていう感じなんで。これは上に行くと、こう、ちょっとそういう繊細なタッチは私にはできないですね。よいしょ。空飛んでなくても、あれですね、バーチャルコンソールじゃないや。ゲームキューブでやってて、コントローラーゲームキューブでやってるんですけど、スティック操作を押してるんですが、横に押すと、なんかたまに上になってて、勝手に浮き上がる時もあって、上を押すと今度ちゃんと効いてくれなくて、さっきみたいに落ちるんですよ。だからちょっと、こういう細かなあれが嫌なんで、今ちょっと十字キー操作の方に変えました。ただ十字キーこれちょっとちっちゃいんで、これまた押しづらいんですが。おう。というわけで無駄に、ん？あ、なるほど、メール形式ですね。よいしょ。これ、一回無駄にして、こうした方がいいはず。あ、二回になっちゃった。一番、じゃあ左。またそういう系ですか。まあ、無駄に食らったくないので、一個ずつ、丁寧に行きましょう。まず一つずつ入っていきましょう。お、正解でした。こんなにあっても、あれドリンクって一つで2回復するんで、あんなにあってもしょうがない気がするんですけど。お、なんかだんだんコツ掴んできましたね。第5ステージにも4分くらいかかってますからね。というわけで第6ステージ。お前をこの風の中倒さないといけないのか。じゃあ、早く、星をください。そう、それをください。よいしょ。ひゅっと。倒さないと先に攻めないんですね。よいしょ。あと一発。お！協力的ですね。感謝しましょう。で、現れるので先に進む。これなんで壊れるんだ？あ、なんでもいいのか。お、いいじゃないか。よいしょ。第3ステージのやつは、リックのこれだと、ああ、多分届くんだと思うんですけど。お、じゃあこれで、逆らわずに。と思ったらこれだよ。
まあ、リックのストーンは自分の意思で転がれるみたいなんで結構良さそう。あ、なるほど、なるほど、なるほど。ん？あ、下に降りるのか。上行かなきゃいけないのかなと思ったんですけど。なんかあのゴルドーさんが、あ、下か。下でよかったのか。じゃあこれカインさんいそうですけど。ま、いいや。頑張ってそれっぽいとこ進もう。だいたい右に進んでれば、ゴールにたどり着くでしょう。もしくは、こういうのだったら、あ、下でしたね。すいません。あ、復活してる、復活してる。吸い込み使えないのがちょっときつくて。空気砲も、あんまり攻撃範囲がないので、きつい。こうやって当たっちゃうんで、嫌ですよね。ほら。ちょっとリックに乗ってると、こっちの判定がでかくなりすぎるのと、細かい操作がちょっとしづらいんで。ということにしといてくださいよ。あっち側に行かないといけないから、こっちは上で、待って待って、操作がしづらい。本当に。何回も言いますけど。まあ、私が下手だというのもあるんですけど、結構気にせずガーって進むタイプなんで、まあ、それもあるんですが、あれ？もう一個上ですね。よいしょ。また当たっちゃったけど、もうちょっとこの範囲を、水鉄砲の範囲を、カービィデラックス並みに。これは全自動か。おお、当たらない。全自動カービィ、やった。いや、まあ、ここでマキシム取ればいいので。おお、ああ、結構安定して1キャップの方を取れるようになってきましたね。では、ボス戦ですね。まあ、前回たくさんやられたから、今回もやられるかもしれないけど、頑張っていきたい。なんだお前。なんだお前。どうすんのこれ。いや、飛べば当たらないんですが。雲だから、ああ、いつものお方ですね。なんてやつでしたっけ。待って待って、当たるのかそれ。え？あー、何それ、新しい。で、これもらって、当てて、怖い、怖い。で、2個出てくるから、よいしょ、あー。ちょっと待って、ほら。避けるのが難しい。で、これを次、投げてきて、で、しぼんで、1個切って、合ってる。あと2回か。これ、第2形態なければ、結構楽そうだけども。どうなんでしょうか。おー、危ね。ここ、アンチか。ここで1回当てらとければいいんですけど、まあ、ここで、ほぼ確実に当てられるので、まあ、安全策で行きましょうよ。行きましょうよっていうのをやってるの私なんですけども。あー、危ない。おお、変なとこができた。まあ、ここはしょうがないんで、ちょっと待って、そういうフェイントやめてください。フェイントはやめて、フェイントやめて。早く来るんだったら早く。よし、足元から出てこなければ。あれ、これで終わり？終わりじゃないよね。ですよね。次がありますよね。クラッコだっけ。ふぅー。まあ、やられましたね。こうはまった時がきついか。カットしまーす。で、こっちは避けて。あー、やだ。
ー、やっと勝った。まあ、3、4、4回ぐらいやられましたね。結構もう最後の方、パターン入っ、みたいな感じになったので、もう、あ、なんかここ最後っぽいですね。まあ、パターン入ったっぽいので、多分倍速か、まあ3倍速ぐらいでお送りした、したのではないかなと思います。では、じゃあ今回ですね、パート6ですかね。ここにて終了とさせていただきます。よろしければ次回、まあ多分最終ステージぐらいだと思うんで、まあこのステージも2パートぐらいで越せたらなと思います。それでは、失礼します。さようなら。